ね、滑るとかった。お、久々こけるとかやった。あぶれ。よし、ここで。はい、おはようございます。11月13日木曜日、4度、西の風7、6時54分か。6時に着いてたけど、雨の予報でほんまに雨降ってたから雨止むの待ってた。はい、見える範囲でここの堤防には一人誰もない。さあ、今日は若潮、某所いい子もだけど、向こうも爆風で釣りにならん言うからやめた。はい、こっち来た。さあ、今日は両方ほら手袋ぬっくいのしてるで。めっちゃぬくい、全然寒ない。ジャンバーも破れたから、チャック壊れたから買い直した。めっちゃぬくいで、全然寒ない。はい、今日もチャタ行くで。鳥は飛んでないなぁ。あ、飛んでるわ、目の前。飛んでないようだ。飛んでるやん。飛んでるけど、突っ込んではないな、まだ。突っ込んだらジグ投げよう。ほら、見えるかな、飛んでるけど、目の前。なんでいっか。よっしゃ。とりあえず、もうちょい、まだ暗いから、照らしとこう。まだドラゴン、終わってないと信じたいんだけどな、つって。なんとか釣りたいね。まだナスキーベアリングオイルさせないわ。よっしゃ。お、今日は飛ぶな。まあまあ、まだ釣れると信じたいね。うん、鳥いい感じで集まってきたで。突っ込んでくれるかな。やばいな、使ってる足がやばい。うおー、あぶねー、びっちょびちょになるとかやった。あぶねー、ここはやばい。こっちし、ちゃうのよ。危ない、危なかった。びちょびちょになるとかやった。うん、腕がだるい。昨日かな、しゃくり倒してめっちゃ腕だるい。竿を持つのしんどいぐらいだるいわ。潮見がないな。タチウオとか潮見につくんやけどな、潮見がない。鳥もおらへんのかな。うん、釣れる気配せえへんで。人少ないしな。あ、もうみんな帰っていく。え、さっき来たばっかりの人も帰っていくんか。右の遠くの人ら、雨降ってたから待機してて来たばっかりやねん。帰るみたい。そう、みんな帰る。おお、飛ぶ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 西七、飛ばされそうや。すんげえ吹いてるで、横から。うん、でも大丈夫。ほら、このヒーター付きの手袋にヒーター付きベスト、このジャンパーめっちゃぬくいで。ワークマン、なんで書いてあるの。フィールドコア、フィールドコア、フィールドコアや。それにほら、ズボンもほら、これ1枚上から防寒用の着てんねん。全然寒ないで。上はフードかぶってるし、全然寒ないで。靴下用のカイロも貼ってるし、こんな風吹いても寒ないで。防寒対策しっかりしたら快適やで。全然寒ない、なんぼ吹いた。
あとは釣れたらな、いいんだけど。釣れたらいいんだけどね。釣れるかどうかが問題。うん。おお、飛ばされる。うほ、たまらん。雨降ってきた。雨降ってきて、風すげえ。そういうの7か。ん ?7 やな。あー、危ねえ。倒れるか、あなた。雨すげえ降ってきた。ああ。防寒対策しっかりしないと、これは辛いやろな。雨に暴風。全然寒ないけど。寒ないし、濡れへんで。フードもかぶって。少々じゃ濡れませんで。頑張るね。うん。雨の中でも頑張るね。降ってる途中からやって、降る前やったらやってないけど、釣りしだしてから降ってきたらな、やめられへんわな。なかなか釣れんの。釣れなくても来てしまうね。釣りが好きだから。釣れへんくても来るで。釣れへんくても。雨が。タチウオどこだ。タチウオどこだ。結構降ってるやん。みぞれやでこれ。ほら。こうやったらもう物打つんじゃん。みぞれ降ってきた。土砂降りやで。おお、これあかんな。カメラ一瞬で濡れるやこれ。びしょびしょなるこれと言いつつ投げる。みぞれ混じりですせ。レンズ拭いてもびちょびちょ。あと5分。あと5分や。あったー、終了や。1時間やったかな釣り。着いたら雨やし、雨やむの待ってて、投げ出したらすぐ雨降ってきたな。まさかの貸し切り状態で今日。びっくりや。誰もおらへん。さあ、魚もらんかったな、それが。鳥も飛んでないしな、最初飛んでたのに。この城もタチウオもちょっと今日は確認できへんかった。まあこんだけな。さあ急に寒なって雨荒れて暴風やとしゃあないな。まだあったかい日来たら釣れるよ。今日はちょっと早いけど終わろう。雨すごいで、お前びしょびしょやろ。よいしょ、こける。あ、ほんであれ、そうそう、あ、脱出。この使ってるチャタ、あ、ちょっと拭いとこうか。拭いてやな。はい、この手袋とか防寒用のこのチャターとか、これこのスパイク、全部概要欄にリンク貼っとくから、 Amazon の、そっから辿ってくもらったら簡単に買えると思うよ。500いくらの安いやつのリンク貼っとくから。自分は2000円で買ったけど、もっと安いのあったから、そのリンク貼っときます。ロッドとか自分が使ってるやつも一応リンク貼っとくね。リールとかクリックするだけで Amazon のページ飛ぶようにしておくんで、はい、はあ、対3やな。濡れへんかったで、全然防寒対策バッチリやから。貸し切りの塩味ギン。
今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。少しでもこの動画がいいと思っていただけた方はいいねボタン、チャンネル登録、コメントお待ちしています。バイバイ、また明日。